写真拡大。第91回選抜高等学校野球大会第4日第2試合は、広陵広島が2対0で八戸学院候補紙青森に勝利。初回に150キロが出てほっとしました。そのおかげで途中に7割から8割の力で投げられることができたと河野。1回先頭の伊藤大正内野手3年を150キロの直球で空振り三振に切ると波に乗った。5回まで毎回の8奪三振。2-0 の8回は味方の失策が絡み、西に三塁と最大のピンチ。一番自信のある球で行こうと思ったと141キロ直球で夕日に仕留め、右手を大きく突き上げた。中井哲之監督56が、球の強い野村祐介、広島と信頼を置くエースだが、過去に2度、投手首宣告を受けた。一度目は1年生の冬。すぐに投手として練習を再開するも、今度は2年生になったばかりの4月に、再び通告を受ける。コントロールもスピードも武器がなかったと河野。それでも投手を諦めきれず、監督室で初めから投球を見つめ直し、星稜愛知の奥川京新投手3年に負けず劣らずの大会。その星稜には昨年の明治神宮大会で 0-9 の7回コールド負けを喫した苦い思い出もある。奥川くんはすごいけど負けたくない相手。星稜に勝つという気持ちでここまでやってきた。目標は日本一、ただ一つです。次戦は第8日第1試合。受けた屈辱を返すまで負けられない。